玉鷲と栃ノ心の一番、角番の大関栃ノ心、踏みとどまるか。相手は先場所優勝玉鷲です。先に手をつく栃ノ心。少し気が焦りましたか、流行りましたか。難しいですよ。だからもうあおんで、両者がもう合うか合わないかでこういきますから、はい、だからもう陸上界ではありえないですから。ありえないですよ。普通の呼吸なんていうのは。よーいどんだったら分かりますけどね、はい、いやー面白い。だからここでもう駆け引きしますから、相手が変わるんじゃないか、前に来るんじゃないかって、どう来るかっていうのをしっかり見てます。仕切り直し、手を出す栃ノ心、中に入る玉鷲も中に入ろうとしますが、出ていくのは栃ノ心、押し出しました。踏みとどまって7勝7敗、満身創痍、角番の大関栃ノ心勝ちました。気迫といいますか、そのがむしゃらというか、うん、何